自分でハッピーエンドにする。そんでハッピーエンドまでイロハも連れてく。一緒に。ハッピーエンドいらない。普通のエンドで結構です。お名前は？かぐや。仮想空間に日よってようこそ。ゆいかぐや姫。私みたいな貧乏人でもここでならいくらでも遊べるんだよね。幾千の時を巡って今僕ら出会えたの。ほら見失わないように手を離さないで。じゃあかぐやライバーになる。イロハの曲を私が歌えば大バズ確定じゃん。イロハ明るくなったね。突然ふっていなくなっちゃいそうだったもんね。どんな魔法使ったの？何それ？かぐやとイロハの合図。仲良しのやつ。響けラララ暗がりの道も月明かりが照らすの空。お前イロハだろ。違う。俺イロハ。違う。距離なんてないのかな。みんなに夢見せなきゃいけねえんだよ。だが勝つ。かぐやとならおとりはかぐやちゃん。かぐやの考えることくらい分かってるっつーの。やりゃできんじゃん。なんか私押しちゃおっかな。優勝者はかぐやひろき。レベルシアー。負けたのに。ここからはクライマックスに向けてハードな展開が待っているかも。このお話を最後まで見届けてて。イロハ、明日の予定大丈夫だった？まあ1回くらいならね。今はやちよ、今のって物語。かの有名なかぐや姫はこう言った。そんな結末ちっとも望んでないし。かぐや帰っちゃうの？かぐやはかぐや姫だったみたい。また逃げればいいじゃん。かぐやはかぐや姫じゃないよ。これが私のエンディング。超楽しく運命に向かって走ってく。そりゃ本当はさ、もっともっとイロハと歌いたかったよ。バッドエンドになんてイロハにあげる。させない。君と今見てるこの景色、何をかい思い出したの。七色切らないで EX 音引っ張んだし。そうよ私が拾い、その後は射抜いてあげる。知らないなんて。待って、それからまだイロハしたいこといっぱいあるって。大好き。めちゃくちゃやるし、ほんと最悪だよ。いつもの暮らしがやっと戻ってくる。元の私も。これがイロハとかぐや姫の物語。私かぐやとの思い出を胸に前に進むよ。そんな風に終わ
われるわけ。ナイスショー。そりゃ本当はさ、もっともっとイロハと歌いたかったよ。新しい曲だってたくさん。私だってもっと。でもまだまだやりたいことだらけなんだ。やりたいこと。途中で終わってた曲。続きはもう作れない。ねえイロハ、来て。イロハの顔がとても綺麗でさ、覚悟するしか。私すぐ好きになったんだ。ハッピーエンドにしよう。マジで迎えが来るまでだからね。イロハ招き子。イロハできた。かぐや。教えてくれないなら世界中。こっちだ。八千代はかぐやなの？ただのおとぎ話。全然わかんないよ。おばあちゃんです。全部聞かせてちゃう。私かぐやの全部を見なくちゃ。この一瞬を最高のパーティーにしよう。いつも思い出してた。大切助けて。かぐや。そっか。八千代はだから八千代はさっき久しぶりにいつもあんなに楽しそうに本当に嬉しそうだったんだ。笑ってたんだ。触れたら私あったかいかな。やりたいことができた。本当のハッピーエンドまで付き合ってよね。もうこれで終わってもいいって思ってたのに。かぐやといたい。またいろはと一緒にパンケーキ食べたいんだよ。もう1秒だって待てないのに。そうだ、ライブしたいな。派手に来て。ハッピーエンドまでイロハも連れてく。普通のエンドで結構です。そう。つくよみへようこそ。おねむ。ひとまずこのお話はここでおしまいね。タイトル？